こんにちは、みどりです。お元気ですか？はい、今回ご紹介するお料理は鴨ご飯、鴨の炊き込みご飯って言っていいのか、ちょっとわからないんですけど、鴨のね、お肉細かくほぐしたのがいっぱい入っててすっごくね美味しいの。はい、これどんな風に作るのか、ぜひぜひご覧ください。ではまた後ほど。さあ作ろう。はい、まずはこの鴨肉ですね、これ5、600グラムぐらいあったかなと思います。オリーブオイル、白ワイン、そしてお米は今回使うのはだいたい1合半ぐらいです。はい、そしてこちらチョリソとベーコン、そしてイタリアンパセリとローリエです。あとはこちらオレンジ1個使います。そして玉ねぎ、にんにく、あとは人参、これトッピングに使いたいと思います。これがですね、オーブンに入れる大皿なんですけど、ご飯できた時に量を見てどのサイズを選ぼうか考えようと思います。さあ、それでは材料を入れていきます。まず、鴨のお肉ですね、入れます。はい、もう一個入っちゃいます。ベーコンのブロック入ります。チョリソー、そして、イタリアンパセリー、ローリエです。ワイン入れます。そしてこれオレンジの皮入れますよ。はい、これオレンジ絞ったジュースも入れちゃいます。じゃあ鴨もいい感じに火が通りましたので、この辺で、煮込みは終了したいと思います。はい、じゃあ今度はご飯いよいよ、炊いていきます。まずはオリーブオイルたっぷり入れます。そしてこれみじん切りにした、玉ねぎとニンニクです。じゃあしっかり、炒められましたら、次に、ここにご飯入れていきます。1合半です。じゃあこの後さっきの鴨の茹で汁入れていきます。
このスープの量はお米の2倍の量を通常入れます。しっかり混ぜましょう。15分ぐらい炊きましたら、もうほぼ汁気もなくなりました。そしてお米の芯ももうほぼなくなっている状態です。でこれからこのお鍋からオーブン皿の方に移し替えます。じゃあこんな感じで全て材料が揃いました。まずは、こちらですね、ご飯を（笑）オリーブオイルを塗るの忘れてました。5リットルボトル登場です。ご飯を半分ほど、こちらに敷きまして、そして、この鴨のお肉を乗せていきます。そしてこれチョリソですね、一緒に煮込んだ、これもこうやって散らしちゃいます。刻んであります。そしてもう一層ご飯をのせます。トッピングです。これ煮込んだベーコンですね。そしてチョリソ、さあじゃあオーブンに入れる準備が整いました。はい、というわけで鴨ご飯オーブンに入りました。オーブン200度になっております。そして時間はだいたい20分ぐらいと思いますけど、中の食材全部火が通ってるものなので、表面少し焼き色がついて、あとはベーコンとかチョリソのトッピング、これがカリッとしたような状態になったらもう出来上がりということでいいと思います。さあそして20分ほど経過しました。なかなかいい焼き色がついてます。ベーコンとかチョリソも、少しカリッとした感じに、焼けているようです。美味しそうです。そろそろオーブンから出しちゃいましょう。はい、鴨ご飯完成しました。オーブンから出した後、お花の形にカットした人参トッピングしてみました。さあではいただきます。はい、というわけで皆様、
鴨ご飯いかがでしたか？これ作るのすごくね簡単なんですけど、時間は結構かかります。鴨を、お鍋で茹でるのに、まあ、40分とか45分とかかかりますし、まあ、そして鴨のねお肉をほぐすのは全部レンジでやりますけど、でも、40分とか、煮込んでると、まあ、鴨もねすごく柔らかくなってるんで、あれはもう手でね簡単にほぐれます。でそして、ほぐすのはもうできるだけね細かく細かくで包丁で切らない。包丁で切るよりも絶対に鴨のねお肉の、繊維をできるだけ残すような感じでほぐすんですよね。はい。でそれがご飯に混ざってるとすごく美味しいんです。でそれで鴨を、茹でる時に、一緒にベーコン、生ハム、チョリソ、これ塊の状態で、入れちゃいます。で全部入れなくってもこのうちのまあ2つとかでもいいと思うんですよ。で私大体いつも使うのはベーコンとチョリソを入れてます。でそしてベーコンはもうね全部入れちゃって、それでチョリソはトッピング用に、ちょっと残しておいて、で残りはもう塊でお鍋に入れると。でそれがまたいい出汁になるわけなんですよね。でそれで後で、トッピングでですね、チョリソとあとベーコンも私使いましたけど、トッピングのベーコンは、鴨と一緒に煮込んだそのベーコンを使ってます。まあ全部捨てるのもったいないんでね、それでベーコンなければ生ハムのブロックとかも使ってもいいんだけども、まあ、日本で生ハムブロックってなかなか手に入らないかもしれませんよね。はい。でそして、これ私の、ちょっとオリジナルというかですね、あんまりこれ他の人がやってるの見たことないんだけど、オレンジ使いましたよね。で鴨のお料理ってよくオレンジソースとか、あとまあ鴨ご飯もオレンジスライスしたのを飾りで乗せたりすることあるんだけど、私は鴨を煮込む時に、水だけじゃなくってオレンジジュース入れましたよね。それね私独自のやり方なんだ。でそして、あとはねオレンジの皮もその時に入れちゃってる。はい。で煮込み始める時はちょっとねスープの味がなんか酸っぱくなって、あれもしかしておかしいかななんて思ったりするんだけども、でもね後でしっかり肉系のものから出汁が出た後スープちょっと味見してみると結構ねいけますよ。オレンジ。はい。でそして、あとはねポイントはどうですかね、鴨。私今回手に入ったのが、鴨のね胸肉しか売ってなかったんですよ近くで。でもまあ本当は鴨丸ごと1羽使いたいところですね。はい。そして、あとお米の量と、お米を茹でる時に入れる出汁の、量は1対2、お米1に対して、スープの方が2という、まあ、これねポルトガルではお米料理を見てると、大体この1対2というこの比率でいってます。でそして今回ね私飾りで人参お花にカットしたのを載せましたけど、まああれはね私が勝手にやってるアレンジなので、まああんまり気にしないでくださいね。可愛いでしょあれはい。ということで、今回は、鴨ご飯というのをご紹介いたしました。これねとっても美味しいです。はい。材料がねもし全部日本で手に入るようだったら、ぜひぜひ試していただきたいなというふうに思います。またお楽しみに。じゃあねー。